マミーから電話とかないの。マミーと LINE だね。 LINE が多いかも、ちょこちょこ。でもペコーラってほんとそっけないから、結構あの短文ですぐパンって返しちゃうから、 LINE の履歴とか見せれる範囲で見てみたい。コーラの LINE マミーとのでしょ。そう、最近何話したか見ていい？最近はと、最近はラブちゃんの写真3枚送られてきて、でなんかちいかわのねお部屋、あのうさぎさんのお部屋、なんかワンちゃん用なのかながあって、あ、そう、マミーが飼ってる犬ワンちゃんがラブちゃんって言うんだけど、でな、ラブちゃんの寝てる写真数枚で、かわいいちいかわの部屋あるんだ。そう、その会話だな。あとはあ、なんかいや、なペコアラね、ほんとにこれなんだろう、なんか一人暮らししてるのに一人暮らしじゃない感じなんで、なんか甘やかされてるなって思われるかもしれないんだけど、マミーがね、あのなんか差し入れみたいなのくれたの。なんか前おいしいパン屋さん見つけましたって言ってて、でその時家に来た時に、あ、忘れちゃったって言ってたの。あ、まあ、いつでもいいよみたいな言ってたら、次の日にね、なんか朝におはようございますって、昼までにあのパンとそのいちごジャムの、そう、いちごジャムも美味しいところがあったらしくて、それを持ってくのこの前忘れちゃったから、そのドアにかけていいですかっていうラインが来てたので、ペコアラもちょうど起きてたから、いいよっつって、でそれ置いたらまたラインし忘れる。いやいや、家に入ってくりゃいいじゃん、鍵だって渡してんのに。そう、結局愛もせずドアにその荷物だけポンってかけて帰ってる。いや普通にさ、鍵持ってんだよマミー、入ってくればいいのに、そのままドアにかけました、すぐ冷蔵庫に入れてくださいって LINE だけして、ペコーラもありがとう、どういたしまして、外暑いから気をつけてねで帰るの。やばいよなマミー。なんかさ、なんだろう、なんか遠慮してんのかな。全然入ってきていいのに。そう、いつも家来る時もあの鍵持ってるから、もう好きに入ってって毎回言ってんのペコちゃんは。好きに入ってくださいって。でも必ず LINE で今から行きます引きこもりやん。違うよペコアラ、引きこもりじゃないよ。気を使ってくれてる。だってさ、配信は基本夜って言ってるしさ、分かってるはずだからさ、昼とか来ても全然配信なんてしてないんだからさ、気使わなくていいよって毎回言ってんの。もういつも LINE で言わなくていいよっつって、もう好きに来てよって言ってんだけど、その時は分かったって言うの。今日もう一回、今から行きます、もう目の前ですあれちょっと怖い、このなんだっけ、私メリーよみたいな、あなたの後ろにいるわみたいな感じ来んのかなと思うぐらいに、なんかね丁寧なんだよね。でも最近会えてないな。まあ、ちょっと前に来たか、ラブちゃんとかね、よく連れてきてくれる私マミー結構なんか食材とか置いてってくれる、まあ、すごい助かるんだけどね。